そっくり。イライラの状態もおかしい。もうちょっとまだテレサレはまだパンチ出してないですよ。はいはい。ここ一番で出してくるんでしょう。狙ってる狙ってる。狙ってるという言葉も飛び交っています。いやいけないんですよね。おおボディで。おおこれです。おおボディ効いた。あボディ入った。あ。聞いてないと聞いてない、うん、もう一回戻したもう一回戻したボディ聞いてないボディ聞いてないユーラが首つきますユーラボディ聞きましたユーラが下がりますおお距離を飛んできましたさあジェルサルボディ反射徹底的に出てきます危ないジェルサルすごい距離だパワーありますねジェルサルが返り焼きまんま一瞬パワーあるユーラボディちょっとそうかもしれませんねボディもらいましたね明らかにもらったのは確かですボディ聞いてますねフェイントから時間あと30秒立ち上がりユーラにパンチをもらいましたいやまだ挽回できるのでこれ1ラウンド戻ることですねもう一回ブロックします聞いてないよと首を振るユーラ立ち上がりちょっと波乱含みです重岡ユーラあと数秒になりました第1ラウンドいや無理しない方がいいな、ここねもうあと、はい、これは流した方が良さそうですね第1ラウンドいい攻撃を見せましたチャレンジャージェルサレブなかなかいい攻撃でしたしばらく続きますよ、まあ、その一発で終わる可能性もあるんですね、はいはい、それはそうですパンチを持っている2人さあ第3ラウンドです探り合いが探り合いのパンチが決めの一発になりかねない、はい、この両選手ヒューデケこれはしっかりとブロックしましたジェルサレム相手のリズムにつられて重岡雄大も今ステップ切り始めましたまだまだこれから前の手お互いにそうなんでしょうけどパンチが出てくるんでしょう1回レフェリーが分けます銀次郎が見事な勝利でバトンをお兄ちゃんに渡しましたさあそのバトンをもらった雄大が最初ボディにパンチをもらいましたがその後はいつもの積極感がボクシングを展開しようとしていますまだまだこれからです今まだまだお互いに様子を見ているような展開であります あのストレートですよね谷口のグローブでしっかり伸びます、はい、よかったですけどねでもあの伸びますねちょっとびっくりしましたね、はい、いやジェルサレムさすがです一旦はチャンピオン王座についた男でありますやっぱりこういうことですよね見事な感覚ですよ重岡雄大先にダウンこういう試合になりますよねすごかった今簡単やはり油断どころか一瞬も気を許すことができない相手ですいやこれはでも、はい、あの全然逆転できますよ、うん、はいただ慌てないことですよねおあれ内山さんさっきのカウンター狙ってたんですかね、まあ、狙ってたのか結構反射的出る感じは反射的雄大選手が結構長い感じだったんですよ ね、 そうですねただでもそういう試合なんでねいいでしょうかはいこれから大きい返しますさあどうだひらめきそうだカウンターダウンしました雄大頭つけて頭はい頭しません、はい、激しい序盤です雄大平常心取り戻したようですさあレベルタイムはどうするんでしょうか12ラウンドあるんでねしっかりこの辺りは対処していますブロックしていますやはり怖い一発を持ってそうですねあの右ストレートが怖いですね右ストレートね、はい、左右引っ掛けるような打ち方をしますいや雄大やっぱり先ストレート出した瞬間だよはいあれで倒されてな、ね、いまあパンチを出すことは大切ですがあれもらったのでだからあれのお互いの差し合いなんですよ、はい、あとにね捉えましたどうだ早打ちあーちょっと左右ストレート恐れかかってきたいい感じですすごいいいですねこれからガードで入ってくるところ左で引っ掛けるようなサスコーが次の打ち方をしましたが、第3ラウンド終わりました一瞬ですね一瞬、はい今ポイントを振るならばどっちか、まあ、10対8になるんですよねダウンしたんで10対8、はい、総 VTR これなんですよごめんなさい、ダウンがありましたのでここで2ポイント差あダメージ的にはどうですかあパンと合わせてきましたねいやでもいいタイミングだったっすね、はい、バトンですね大丈夫大丈夫って言ってるけど10対8つきました下手したらあれでねやっぱ一発で聞いそうと聞いたという人も中にはいらっしゃるかもしれませんそういった人もこれ両選手のファンが喜べるような展開ですよ ね、 すね楽しめるようなね楽しめるというかファンだったらまあヒヤヒヤするかもしれません
さあエルサレム、まあ、先に行った雄大、この辺の気持ちの強さ内山さんやっぱりね、先にという、はい、そうですね、これは買うところですよね、先に行った方がいいですね、今度左です、あ積極的にこうフェイクとなりフェイクと呼ばれる動きなり仕掛けます、当然この視線でフェイクともかけています、下を狙ってみたりあるいは上に2発打ってみたり、その辺をちょっとリズムを作り直している感じのジェルサレム、バーディングで刺してくる相手のジャブは落とします、重岡、おう、おでこにパンと当たったようですけれども、ジェルサレムも同時に狙ってます、おお、あれ警戒しないといけない、ね、はい、いきなりね、やっぱり、あ、このボディ良かったように見ました、下がったのか、もう一回ボディ、お互いのボディ返してきた、危ない、ちょっと待った、パンチあるな、連続してもらいました、あ、ちょ、ナイスバード、これはブロックです、しっかりとしています、おパンチありますね、ありますね、試合は中盤に差し掛かっていこうというそういうところですけれども、見せるかなと見えなかった弾丸パンチ、ジェルサレム、ジェルサレムも今気がつきました、パンチが来ました、読み合いテントの考え、ジェルサレム引き合わせました、ちょっと開くですね、ちょっと開くですね、構えがね広いんで、雄大2度目のダウン、ダメージ大丈夫、ダメージ大丈夫ですけど、はい、ポイントはね、ポイントは、そして気持ちの面はどうだ、気持ちは切れない、はい、雄大はジェルサレムがいい感じで倒し返せ、目の前で動き続けています、やっぱり伸びます、うわ、伸ばしてきます、ちょっと今タックした、そ、ね、大丈夫です、さあ雄大ここからです、残り30秒、ジェルサレム、うわ、今ブロック、カウンしてブロック、おお、ナイス、相手に合わせようとしたんで、本当に強いですね、ジェルサレム、もう右下も捉えます、さあ、雄大さんに攻めていきました、雄大、距離を潰します、この距離の感覚ぐらいな、でも雄大、やっぱ強気だよね、はい、誰とやってるの、行くもんね、オレゴンでダウンがありました、ここで、はい、10対9になりました、10対8になりましたので、ひょっとしたらだから、今、次が何だった、次、そうですね、うん、いや、これは、これ見てください、うん、まあでも合わせただけですけどね、ドーンとこう、軽くね、ただもう、引っかかってきたところだけに、あのバランスがやっぱり不安定なところ、ポンと疲れました、これやっぱ前ですよね、まあ、ダウンスからね、これでも、もう重岡兄弟ファン、特にお兄ちゃんファン、もう祈ってますよ、山本さん、はい、祈ってます、山本さんも、はい、さあ、あと3分間です、ラストラウンまで、さあ、あと3分間倒してるな、おお、先に来た、ジェルサレムいい選手です、頭も当たります、全ての力を拳に乗せたい重岡雄大、二度目の防衛戦第一戦、場内から大きな重岡への声援が沸き起こっています、低い体勢で入ってくるメルビン、それに対して重岡を追いかける、もう1回でね、もう少なくともこのラウンドは制する必要があります、さあ来るから右が分かんない、ナイス、フォアーズ今かすんだ、重岡のパンチとともに口からものすごい声が漏れていきます、大竹人とともに自分の渾身の力を打ち込んでいきます、ジョブさん、やろうとしてるのは楽しいですよね、結構カウンターももうちょっとしっかり当たります、そうですね、ただね、なんか変わりそうな気はしないんですけど、相手のやっぱりうまく体を預けてね、しかもまあまあやっぱ疑いが強い、いきなりカウンターだ、あーっと上、バランスも崩しがち、メルビン、メルサレム、ドンと、いいですね、メルビンも最後まで打ち合う気満々、
エルヴィンも気強いですね。今日は全然下がってもいいですけどね、はい、いやこれはどうしてもやっぱり打ち勝つんだというそういう戦略が相当掴んでるよ。バランスが大丈夫、うん、これもらったら効きますよ、はい、あと1分今日飛びかかってきた。1分切ります。おサフルからちょっと相手を幻惑するような動きが出てきました。右のストレート追いかける重岡5人50秒インパクト残したい重岡。さあ巻いてみました。おうと気合が入ります。思わず向こうが到達しました。入ってくるところあるいはね飛び込んでくるところ狙いが待ったのかもしれません。これはどうだ。右左か残り20秒切ります。時間がない。重岡カウンター最後のできるパンチもう一回試合になる。あと数秒残りわずかです。右のパンチ入れ込んだ。最低だ。試合終了。これはきつい。ゲンカレブ勝ったというアピール。チームも試合終了のゴングと同時に皆がジャンプをしました。重岡雄大2度目の防衛戦敗れたのかどうなんだ。なんで良くてもドローなんですよ、はい。まあ、もし仮にですよ、はい、9、10、11、12で取ってたとするんだったら、はい、仮にですよ、はいはい、だから1対0でドローなんですよ。ラストラウンドの方が取りました。ラストは難しい。前半はね、いろいろ良かったんですけどね、後半がね、ちょっと意外とすら離れてる可能性もあるんですよ。そうですよね。いや、山本さんドキドキしますね。9が取られてると思うんですよね。これはどういうポイントなんでしょう。先ほどの2対0で西矢が4ポイント差だったんで ね、 これね、これ3までだったらねまだチャンスあったかなと思ったんですけど、これはちょっと追いかけるには厳しいですよ。まあでも1人目でなぜかドローを置いてる1人のドローの人は多分雄大なんでしょうね。そうそう、ね、ポイントあだ、ね、ダウンがあってます。2人が4点そうです。4点差、4点差、そうそう、ね、イーブンだったんで、なんで判定2対1じゃないですかね。スプリットじゃないですか。2対1になるかどうか、そっちにつけてるかね。そうですかね。今カメラは雄大のコーナーに入っているその姿、左側が町田トレーナー、向こう側が銀次郎選手、そして右側には小林トレーナーもいます。もう会長もいますね。渡辺会長です。さあどうなんでしょう。目を離していますね。重岡ファンは祈るばかりでしょう。ギリギリです。ジェルサレムようやくグローブが外れました。名古屋国際会議場イベントホール大興奮の中全ての試合が終わりました。さああとはこの最後の試合の結果を待つだけです。WBC 世界ミニマム級タイトルマッチ採点の結果お知らせいたします。ジャッジキム・ジェイボン114対112、ジェルサイム。ジャッジそうなる、ね、マルコム・ブルナー114対113、重岡。さあジャッジ第一リンダマン3人目114対112。うん、以上、ね、2対1をもちまして勝者 WBC 世界ミニマム級新チャンピオン、メルビン・ジェルサレム。もうすごい、もう胸をつかまれました。この試合に、いい試合ですね、はい、いやお互いに前に出てでパンチを入れよう、お互いにその逃げようっていうポイント計算じゃなくて、まあ、ある意味ポイント計算なのかもしれません。倒そうとしたシーンでしたからね。エルヴィン・ジェルサレム選手、マッチプレゼンター、トップ3